Back to Wiki Wiki Hawaii on the trend. Please enjoy the island style. Please enjoy the island style. ハイアットリージェンシーワイキキビーチリゾート&スパの3階にありますスタジオリムからお送りしていますウィキビキハワイオンダトレードウィンド。さてひろこさん、はい、もう夏休み終わりました。9月に入りました。ひろこさんも3年目に入ったわけですよね。はい、はい、入りましたね。この番組自体はもう10年続いてますが、はい、この10年の間にさまざまな方がねこのスタジオに来てくださったんですが、はい、私は注目をしていた最年少のミュージシャンがいたんですよ。はい、泉さん。泉さん、当時は小6だったので泉ちゃんと呼んでました。現在ハワイで泉さんが留学にいらっしゃってるんでね、はい、また来てもらうことになったんですが、まずはご紹介がてらその時に出された曲をお送りしたいと思います。泉でレイナリ。泉でレイナリをお送りしました。泉ちゃん、小学校6年生でした。中学校1年生の時にアンクル吉見大輔に、はい、連れられてスタジオリムに遊びに来てくださいまして、はい、ウクレレと素敵なお声を披露してくださったんですけれども、泉さんのお母様、通称泉ママから連絡いただきまして、はい、泉ちゃんが1ヶ月ぐらい英会話の留学に来てるということで、スタジオにまた遊びに行きますなんてご連絡をいただいていたものですから、泉ちゃんじゃなくて泉さん、はい、アロハアロハ、ロングタイムノーシー3年ぶり。3年ぶりです。いや、私初めまして。飯島ひろ子さんです。はい、なんかすごく可愛らしい、はい、ね、素敵なスイートなボイスで。小6ですよ。小6ですか。はい。す
ごいですね。私が会ったのは中1の時に泉ちゃんに会ったんですけども、その時アンティ・ジェネワ・キアベさんがね、まだ生きていらっしゃって、でライブにもね、水族館のライブなんかにも行きましたけれども、行きましたね。あの時にアンティが「この子はすごい」って、「この子日本の子なの？」ってびっくりしましたよ。アンティのお墨付きですか。はい。懐かしいよね。そうですね、懐かしいですね。泉さんがこのハワイアンソングと出会ったきっかけっていうのは？3歳からフェラをやっていて、なんかやっぱり小さい頃からハワイアンを聴いてたのもあって、小学校5年生ぐらいの時にウクレレをちょっと買って、今ちょっと買ったもんだから習ってみようみたいな感じで習ってみて、そしたらちょうどその時にライアテア・ヘルムとか、あとアネライ・カナニとか、その辺の CD が結構どんどん出てて、それを聞いてなんかちょっと歌ってみたらいいかなみたいな。すごい。でも3歳からフラを習われていたっていうのはもう本当体で覚えてますね。そうですね。ボイストレーニングもね、ナーバラパイのね桑名さんとかね、習ったりとかされてるんですね。いや今現在15歳、16になったばっかり。期待の星ですね。いやだから日本の方でこういう方がどんどん増えてくると、もうまた変わりますよね。そうですね。そしてどんどん低年齢化してますよね。いや娘と同じ年なんでちょっとびっくりですね。そう、ひろこさんのお嬢さん小夏ちゃん同じ年だそうです。本当に、今度友達になれますね。そうですね。ハワイに住んだりとかしたら。そうですね。いやすごいですね。今日はちょっとスタジオにね、ウクレレとともに来てくださってるんで、泉ちゃんって呼べません。泉さん。久しぶりに会ったので大きくなったなと思って。本当にハワイに馴染んでるという。そうですね。泉さん今日は何を弾いてくださるんでしょうか。アリカをアリカいきたいと思います。お願いします。泉さんでアリカ。
さん、はい。素晴らしい。ファルセット、ハワイの言葉でレオキエ系と言いますが、もうこの日本の方でレオキエ系シンガーとして本当にね、ハワイの方々と互角を並べられるというか、そうですね。すごいですよ。ありがとうございます。でライアーティア・ヘルムさんはモロカイガールでね、16歳でデビューされてます。アネライカナリさんもまあ13歳ぐらいだったかな。それに比べてね、それよりも早くデビューされてるわけですから、はい、すごい。すごいですね。もうちょっと鳥肌立って。鳥肌チキンスキンいいですか、久しぶりに。はい。もう本当うっとりしちゃいました。番組で3年前に出られた時に私はこういう質問をしました。泉さんに将来は何になりたいですか。そしたら泉さんね、覚えてる？覚えてないです。覚えてないですか。私が予想した答えと大きく違って考えてませんって考えてませんっておっしゃる。だから逆に考えてない方が良かったなと思って、そのままでいてねって泉さんには言ったんだけど今考えてる？いや具体的にはあんまり分かんないけど、でもまあ近い将来ではこっちでハワイで CD 出したいなって思います。大丈夫、シスターレイコがプロモーターになるわはい、その先ほどの1枚目の CD っていうのはどこで、これは現在まだ販売されてるんですよね。はい、泉さんの「泉」というタイトルのアルバムですけれども、私のサイトからなら買えると思います。活動とか最近のことはですね、ブログがあってそっちに書いてるので。ハワイアンシンガー泉で出てきますよね。はい、検索エンジンサイトで、はいハワイアンシンガー泉とかハワイアンミュージック泉というふうに書いていただければヒットしますんで、はい、ぜひ皆さんチェックしてみてください。感動しましたね。私ね、親戚の気分になった感じですよ。親戚のハワイの3年ぶりにお会いして、いわゆる姪っ子がね来たっていう感じで、そしてこの成長ぶりというか、ね、見て感動するっていう、驚きました。はい、これからも頑張ってください。はい、ありがとうございます。頑張ってください。期待してます。キーピンタッチでね。はい。英語ももうだいぶ喋れるようになった？いや、そこまでじゃない。なんかだいぶ聞き取れるようにはなったけど、そこまでではない。そうですか。はい。いや大丈夫だよ。まだまだですからね。本当楽しみにしてます。またスタジオにもね、ぜひ遊びに来てください。行きたいと思います。今日はありがとうございました。ありがとうございました。私たちが注目しているハワイアンシンガー泉さんでした。Thank you. Thank you. マハラの色はWiki Wiki Hawaii on Trade Wind.